皆さんご安全に。暴走くんです。今回はこの窓に換気扇をつけたいと思います。窓用の換気扇っていうのが売ってるので、それをつけてみたいと思います。長さを測って線香を測ります。をこうやってするってこと。ここはここをテープで留めます。で、印をつけると。
あ、結構簡単に切れるわ。これは簡単だわ。ちょっと思ったより簡単に切れる。で、あ、いけるわ。上に差し込んで、しまえばこっちの上。どうこれ高いな。よし、よし、パス上、枠にぴったり入る感じ。こうやって上も差し込んで、いい感じでしょ。でできるということで、この電源はどっちからでも取れるみたいですね。中の取り回しを変えれば。なんかなかなかいい感じだわ。5000円もしなかったかな。はい、そんなんでありがとうございました。